久保さん、おはようございます。寒いっすね。今日ちょっと寒いっすね。朝寒い。ひろとくんね、ひろとくんひろとくんね、あと YouTube でね、こう500万回、多分ね、500か400万回回してるやつがあって、なんかヒカキンに募金するみたいな。ヒカキンをディスってからの募金1000円するみたいな。そう。あ、そうそう。ひろとくんもね、久保さんみたいなことやってて、あの、青汁王子がいるんですよね。だ青汁王子とひろとくんにしようかな。青汁王子が、ライブやってるんですよね、 YouTube ライブで。その YouTube ライブに参戦してコメントして、あの、投げ銭してるんですよ。で、その投げ銭してるところが切り取られてるやつを見たんですけど、そう久保さんと一緒っす、ね、久保さんもあのライブ放送にコメント来るみたいなね。そう、アクセスがあるところに乗っかってくるっていうね。まあ彼はね、あの、頭はいいですね。頭はいい。あとはね、人の目を気にしないというか、我が道を行けるっていうところがあるんで、うん、まあアクセスを集められるし、あとはまあ商品をこう自分で作れるし、あと売れるんで、なんかね、一回 TikTok で、なんかその、なんか青汁王子はお金を稼ぐ方法を教えられないけど、俺は教えられるよと。だから俺の商品買えみたいなのをなんかやってたんですよ。青汁王子はね、お金の稼ぎ方を教えない言うてるからねみたいなね。俺教えられるんだけどみたいな。そうで、青汁王子の言い分としては、お金を稼ぐ方法って教えるのってナンセンスだよねと。それな、自分の儲けのね、儲けてるものを人に教えるって、自分が儲け、ライバル増やすだけだし、儲けられなくなるじゃん、みたいなね、話をして、まあそれもね、一理あるんですよ。でも逆に言うと、逆の反面を言うと、人にバレたら儲からなくなるビジネスっていうのは、なんだろうな、いずれ、ずっとその、なんだ、独占、なんだ、例えばガーファーもそうなんですけど、独占禁止法みたいなね、国関与してくるとお前ら儲けすぎだみたいなね。だからいずれにせよ、その独占っていうのは難しいと思うんですよね、そもそも論として。まあガーファーの事例もありますから。そう、だからまあ青汁王子の言い分も間違ってはいないけども、それは無理もあるよねっていう。だ、僕が思うのは、どれだけ真似されようが、どれだけコピーされようが、アップルなんですよ。アップルになれっていうね。そう、僕はビジネスモデルアップルを真似してるんだけども、アップルっていうのはまあいろんな中国製品に真似されてるわけですよ。だけど一番なんですよ。一番です。多分アップルに勝てるところはないんですよ。で、なんでかっていうと、それはアップルのファンを作ってるからなんですよね。だから YouTube チャンネルでも、アップル信者チャンネルみたいなのあるんですよね。とりあえずアップルが好きやねんみたいな。で、結構その人もチャンネル登録あるんですけど、アップル好きやねんみたいな。アップル好きやねんだったんで、ちょっとチャンネル名忘れましたけど、とりあえずアップル製品をめちゃめちゃ紹介するみたいなね。買いまくって。そう。だからその、なんだろうな、ファンビジネス、ファンを構築していくっていうことをやる。だからアップルは革新的な製品を作る一方で、実はファンを作っていくっていうところが非常にプロモーションがうまいなっていうところですよね。うん。そう。だからアップルにはなれないけど、アップルのビジネスモデルはパクれるよって話ですね。アップルみたいな製品は作れないけれども、アップルがやってるようなファンを構築していくっていうことは、まあできるよと。まあ僕自身もね、まあ今、あの商品、今日で最終日なんですけど、まあブックメーカーの商品を売ってんだけども、僕ブックメーカーやってなくても、そのファンの人はね、まあ、吉谷さんから買いたいですっていうお問い合わせもあった、こういうお問い合わせがあって、そのワシズさんのメールマガにも登録してるし、ワシズさんの LINE アットにも登録してるし、ワシズさんがそういう商品を扱ってるのも知ってたと。だけど吉谷さんから
あの販売されるのを待ってましたみたいなね、マジでみたいな、あざーすみたいな。これすごないですか。僕やってないんですよ、ね、ブックメーカーね。まあ売ってるけど。そう、まあ僕はジャパネット吉谷と自分で命名してるんですけど、あの昔ね、そのジャパネット高田の特集の本が売られ本屋で売られてたんだけども、そこでね、そのジャパネット高田信者がいるわけですよ。でジャパネット高田信者はジャパネットの社長のが言うんだったら買うみたいな、で1000万ぐらい買ってて、ジャパネットで買った商品みたいな、ブワー並べてるんですけど、すげえなみたいな。でジャパネットも、じゃあジャパネット独自の自社商品があるのかっていうと、まあ、今はねミネラルウォーターだったかな、なんか何個かあるんだけども、ほとんど他社の商品を売ってんですよね。家電とか全部そうですよね。ダイソンとかもそうなんだけども、別にダイソンじゃないけどジャパネットが売ってるわけですよね。だけどジャパネットから買うっていうね、ダイソンの直販から買うんじゃなくてジャパネットから買うみたいなね。そう、別にジャパネットがダイソン作ってれば、掃除機作ったわけじゃないんだけど、そう、だからなんだろうな、まあファンを作れば別に自分がやってなくてもね売ることはできるし、なんだ、ビジネスはできるよっていう。だからアップルすごいなと思いますね。まあ僕ら本当に自分でアップル信者だって言ってますから。アップル信者っていう、まあアップル信者万歳でいいと思います。そう、まあもう本当ね、スマホは僕ね、アンドロイド一回も使ったことないんで、結構ね、あのスマホ使ってる人ってアンドロイド率、やっぱアンドロイド使ってから iPhone 行くとかね、 iPhone からアンドロイド行く人もいるんだけども、僕一度もアンドロイド使ったことないですよね。一度も一度もアンドロイドないんですよね。うん、だからもうスマホなんか10年ぐらい使ってんのかな、だからもうずっと iPhone のみですよ、一択。で買える予定もないし、だから僕はつまりアップルにずっとお金を払い続けるってことですよね。それでいいと思ってるんですね。だからそれでいいと思う人を作ればもう勝ちですよね。だから僕はアップルの iPhone を一生使うっていう人をどれだけ、なんだ、ライフタイムバリュー上がるんで、それがいっぱいいれば結局。そう、だからアップルはね、本当僕はアップルのビジネス、まあ、ちょっとね、スティーブ・ジョブズがいなくなっちゃったんで、ちょっと寂しい部分ありますけども、ただ、アップルが作り上げてきた、そのプロモーションというか、人を魅了する、こう、あれですよね、あれは本当、学びがすごくあるなと、毎回毎回、その商品を出すたびに、そう、これね、ダイレクト出版が言って、の小川さんが言ってたんだけど、確かにそうだなと思って、その、M1 チップ。M1 チップが出た時に、そのソニーとの話をしてたんですけど、チップっすよ、みたいな。M1 チップ、その、普通、今までっていうのは、チップをね、別にそんな、なんだろうな、なんかその、チップ自体をプロモーションするみたいななかったわけですよ。でも、アップルはこの M1 チップっていうのはどれだけすごいのかっていうプロモーションするわけですよ。M1 チップないぞって、この、じゃあ M1 チップっていうのはどういうものなのか、みたいなね。だけど、ソニーのテレビとかもその入ってるんですよ、チップがね。で、じゃあそのチップ自体をプロモーションするというよりかは、なんだろうな、あのテレビのなんか画質が綺麗、テレビがすごく綺麗だよと、じゃあなぜ綺麗なのか、チップがこういうの新しくなりましたよぐらいなんですよね。だけど、まあ、アップルの場合はもうチップはこうでこうでこうでこうやって作ってって、こうでこうでこうなったんだ、チップだ、これがインテル卒業したんだ、 M1 だ、アップルの独自だみたいな、なんかねすごいんですよ、アップルは。だから一番世界でプロモーションがうまいのはアップルかなと思いますよね。そうそう、だからやっぱなんだろうな、 MacBook、 そのMacBook Air ですか、スティーブ・ジョブズがね、プレゼンテーションで、そのパソコンを紹介するんだけど、紙袋からふって出してね、あの紙袋に入るぜみたいな、これが MacBook Air だみたいなね。おおみたいなね。
いや、あれはね、あのその見せ方ですよね、すごいなと思いましたね。だからアップルは本当にそのなんだ、革新的な商品をどう革新的にこう見せていくかっていう、これですよ、革新的な商品を革新的にどう見せていくかっていう、ここがうまいですね。まあ、青汁王子か、青汁王子 VS ヒロト君からのアップルの話みたいなね、なファンキーですね。まあヒロト君もね、どう見せていくかですからね、結局は青汁王子もどう見せていくかっていう。だから青汁王子が僕すごいなと思うのが、やっぱその YouTube っていうこの YouTuber がいるね、この荒波の中にね飛び込んで、やっぱその数をしっかり集めてる、再生チャンネル登録も今50万人ぐらいいったかな、多分ね100万人いくと思うんですよ。だからそこ目指してると思うし、あのどうやったら伸ばせるかっていうところを、あのやっぱ市場ニーズをリサーチして、あのバズるやつはしっかりやっていくっていう、そのなんだろうな、求めてるものをしっかりこう作っていくっていうのはね、ちゃんとやってるんで、うん、なんかその青汁王子が好きでも嫌いでもないんだけども、しっかりと結果を出してる人はどういうふうにこうやってるのかっていう、そこに学びがあるんで、そう、まあヒロト君も好きでもなければ嫌いでもないけども、しっかりアクセス集めてるし、結果は作ってると。じゃあどういうふうにやってんのかっていう、その彼らのやり方ですよね。でそこから学びがあると。でも彼らにならなくていいんですよ。僕は青汁王子を目指してるわけでもなく、ヒロト君を目指してるわけでもないけども、彼らがどうやって結果を出してるか、そこに学びがあるので、そこを吸収していくとっていう感じですかね。アップルにもなれないけどね、アップルにもなれないんだけども、アップルがやってる販売プロモーションのどう見せてるのかっていう、どう人々を魅了してるのかっていう、そのプロセス、そこは学びがありますから、そこはしっかりと見ていくっていうところですよね。だから億万長者合宿でも出ましたけど、横展開というか短編的なところを見るんじゃなくて、あのより多くこう見ていく、好きとか嫌いとかそういうところではなく、なんでこの人うまくいってんのかなとかね、なんで稼げてるのかなっていう、なぜだろうって、 What's? みたいなね、そこから入っていくといろんな学びがあるんじゃないかなと思いますし、だから億万長者合宿に関してもね、短編的なところを見るんだったら、なんだ、なんか1日で億万長者すごいじゃん、1泊2日で億万長者になれるのすごい合宿だねみたいなね、これ一般的な、わかんないですけど、センスがない人ですよね。逆に言うと、もっと横展開してこう広げていくならば、あの確かに、この億万長者合宿っていうこのパッケージ、なんかその見せ方っていうのは確かに俺も反応したなと。この合宿に参加したらもしかしたらっていう、この見せ方っていうのはすごく、いいなと。ただ待てよと、たったの一泊二日でさすがに億万長者には無理だと。じゃあどうするとね、たった一日二日でね億万長者になるっていうことは、まあ物理的にまあ無理だろうと。だけどこの一泊二日で実際にその億万長者になったね、3年で1億稼いだ人と直接会えると。じゃあ俺は今後1億稼ぐためにこの合宿に参加して何を久保さんに聞こうとかね、直接話せるからこんなこと聞いてこう、こんなこと聞いてこう、質問リスト100みたいなね、億万長者からね、実際にそのハウツーだったりテクニックだったりマインドだったりとか全部聞いたろうみたいな感じで、質問リスト100個みたいなね、まとめてね、まあ、あとはそのなんか特典にね、なんか自分の商品も番宣できるみたいなのあるから、じゃあそれも自分の商品作っていこうとかね、だからそういうなんかね、横に広げてなんか思考の階層ですよね。まあ、これ小野田さんもなんか取り上げてくれたのが思考の階層だったかな、僕がどっかで言ったような気がするんですけど、思考の階層みたい、思考の思想みたい、だそこがね、あるとねいいですよね。でも多くの人はもう氷山の一角しか見ないんで、一角しかない。これよりもっとすごいのはここだよっていう。短編的な氷山の一角、好きとか嫌いとか、そんなちっちゃいとこで見るんじゃなくて、なぜ彼らは結果を出してるのか、なぜ彼らにアクセスが集まってるのか、
そこの見えないところをしっかりと考えていく、そしてまあ真似られるところ、吸収できるところは吸収していくっていうところですよね。うん、はい、まあ、そんな感じですね。いってらっしゃい。